田舎は大丈夫だろう。ところか、はい。ちょっと、ここに当てて、じゃあ、はいふっとさす。そうすると。そうした？深呼吸してみて。俺も乾杯しようか。これがすごい。 100% だとしたら、さっきまでの呼吸は何%ぐらい？ 50。 50。全然違うでしょ。すごい。すごい。すごいでしょ。